はい、こんにちは、三原です。今回の動画のご視聴を感謝しています。ありがとうございます。今回はバスケットボールの理論、得点効率とは、分かりやすく説明していきたいと思います。どうぞ最後までご視聴ください。得点効率という言葉をここ数年でよく耳にするようになりました。PPP という、頭文字でも表されますけれども、これはポイントパーポゼッション、ポイントパーポゼッション、1回のボールの所有あたり何点取ったのかという、意味になりますが、得点効率と、分かりやすく言うと1回のオフェンスで何点入ったのかと、1回のオフェンスで何点入ったのかと。例えば、100回攻めたけれどもたったこれしか点数入らなかったというふうなことであれば得点効率は低いですし、50回しか攻めてないけれどもこんなに点数が入ったということになれば得点効率が高いというような言い方をするんですね。でこの PPP の表し方については本当はですね非常に細かな計算で成り立っているものだということなんですね。例えば NBA のホームページなんかを見てみると、非常に詳細なこの得点効率についての分析データを見ることができるんですけれども、私は高校生の指導者なので、高校だとか中学だとかそういったカテゴリーでも応用できるように、今回はとても分かりやすく単純にこの得点効率というものの考え方をご紹介したいというふうに思っています。はい。で1回のオフェンスで何点入ったのかという計算をするために大前提となるのはオフェンスの最後は必ずシュートかミスで終わると。オフェンスの最後というのは結局シュートかミスのどちらかで終わるということが大前提になります。シュートを打ったらオフェンスが終わり、ファールをされてフリースローをもらったらオフェンスが終わり、いいですよね。またはシュート行く前にトラベリングをしちゃって相手ボールになった、これミスですよね。必ずシュートかミスのどちらかでオフェンスが終わると。オフェンスの途中に相手にファールをされました、ね、でスローインになったということであればシュートもミスもしてないのでまだオフェンスが続いているという考え方になります。ということは逆に言うと試合が終わったらシュートの打った本数と、ミスの回数、シュートの打った本数とミスの回数を足し算すればその試合で一体何回攻撃したのかという総攻撃回数が見えてくるということなんですね。はい。そういったことが大前提になります。ここで一つですね、仮の数字ですけれどもこういった試合があった場合ここからどういうふうに得点効率を計算するのかという例を紹介したいと思います。2点のシュートを40本打って20本入りました。3点が24本打って8本、フリースローが20本打って16本でミスの回数が10回という成績の試合があったとします。はい。これをもとに考えていきますが、2点のシュートが20本入ったので得点は40点ですね。はい。スリーポイントが8本入ったので 3×8 で24点、フリースローが16本、フリースローは1本1点なので16点ということで、得点そのものはこのチームは 40+24+16 で、80点、取ったということになります。はい。で攻撃回数をじゃあ調べましょうというときにじゃあ何本シュートをしたのかまた何回ミスをしたのかを全部足すということですから、2点シュート40本打ちました、これで40回ですね。3点シュート24本打ちました、これ24回ですね。でフリースロー20本打ったんですがフリースローというのは通常2本で1セットです。普通のシュートファウルに対して2本のフリースローが与えられる、チームファウル5回以上で2本のフリースローが与えられる、まあ、カウント1ショットとかあとスリーポイントのファウルでスリーショットとかありますが、まあ、通常は2本ということで考えたときに、これは何回のオフェンスの結果かと考えたら単純に2で割るということで要するにこの20本というのは10回のフリースローセットをもらったと。10セットのフリースローを打ったということで、これは10と計算します。最後ミスの本数はそのまま10ですね。となった時に攻撃の回数何回したかというと 40+24+10+10 40+24+10+10 ということでこれを足し算するといくつになるでしょうか。
84ですね。はい、84回ということです。フリースローをセットという考え方で、割る2をするのをお忘れなくやってください。フリースローセット、はい、1セット2本のフリースローなんで、これは10回ということですね。そうなった時に84回の攻撃で80点という成果でしたと。84回攻めて80点の成果でしたということで、得点効率 PPP は、その得点を回数で割るということで、これ計算してみると、だいたい今回の数字は 0.95 なんですね。 0.95 と、この試合の得点効率は 0.95 ということになります。はい、これが得点効率の考え方なんですが、まず相手チームと比較して、自分たちのチームと相手チームを比較して、どちらの方が得点効率が高いかという見方がまずできますよね。はい、より優れた攻撃ができているのはどっちか、まあ、逆により優れたディフェンスができているのはどっちかということがこれで見れます。で、一般的に得点効率は私の経験上 1.0 以上が優秀です。1を超えたら合格というふうに言えると思います。1回のオフェンスで1点、要するに2回攻めて1ゴール、そのぐらいの感じで 1.0 を超えると非常に優秀な試合だったというふうに言えると思います。はい、そうなった時に、じゃあ 0.95 なんでちょっと足んないよねということになりますから、じゃあどこが足りないのかということを具体的に見た時に、まあ3ポイントこれ 33% はいい方だと、フリースロー8割はいい方だと、2点のシュートが40分の25割っていうのはちょっと低いかもねと、うん、もうちょっとゴール下のシュートをポロッと落としちゃったなってね、なんていう反省ができたり、ターンオーバー10本なんとか減らせないかなというようなことができたり、すると思います。はい、まあ、こういったふうにプレーの中身を今度見ていくというふうに反省をするといいかと思います。あと最後にですね、まあ、攻撃回数84回とで、仮に相手チームが仮にですよ94回だったとします。相手チームが94回、仮にですけど、自分たちが84に対して相手チームの攻撃回数は94回、攻撃回数だけ見たら10回相手の方が多く攻めているということになれば、回数を増やすのはこれはオフェンスリバウンドしかありません。はい、シュート打ちました、落ちました、拾ってもう1回打ちました、そしたら攻撃2回ですから、そういったことでオフェンスリバウンドが多ければ多いほど攻撃回数っていうのは増えます。攻撃回数っていうのは増えます。その差がつくのはリバウンドです。なので、効率は 1.0 を超えたけれども攻撃回数負けてたっていうことは、やっぱりオフェンスリバウンドがちょっと弱いよね、取られすぎたよね、リバウンドを補強しようというようなことで、まあ、単純にリバウンドの本数をスタッツで見るのもいいんですが、シュートの本数、シュートの確率によってリバウンドの数そのものっていうのはだいぶ左右されるので、チーム全体のリバウンドルーズボールの強さっていうのを考えたときに、この攻撃回数を見比べてみるというのは一つ有効なやり方だということも付け加えてお話しさせていただきます。今回得点の効率とはというところで、いろいろな計算を用いましたけれども、分かりやすく、あなたのチームに役立ててください。はい、今回の動画のご視聴を感謝しています。ありがとうございます。もし何らかお役に立てたのであれば、ぜひグッドのボタンを押して応援してくださると嬉しいです。チャンネル登録もよろしくお願いします。はい、最後までご視聴くださり感謝しています。ありがとうございます。三原学でした。それではまた。